大間赤番の小西、短期6番竹山を抑えに行く9番の田中、後方1、8番隅田は印詰まり警戒、車を下げました。後方7番手となっています。9番田中先頭、短期6番竹山下げて3番手、さあ下げ切って8番の隅田がスパート、一気に主導権奪いに行きます。金を聞いて前叩いた8番隅田、さあ踏み込んだ中段キープは1番下が4番手、後方18番の隅田を、さあここは先行勝負となっていきました。最終周回、8番隅田が命がけ、マークに3番黒崎、4番菊池、栃木トリオ先頭にまで3番手、中段1、4番手から1番下がアタック、爆スイッチ、1番下のまくり3番手、2番手前段接近、バックは3コーナー、3番黒崎がブロックしていきます。8番隅田をまくり捉えていくか、1番の下踏み合っていく、5番の宮倉が外から追い込んで最後の直線、1番下がわずかに先頭、1番下目が抜け出しました。2着3番黒崎か。